ブワブワ金星、この番組は、私、シャバダバオと、はい、バルナイトンが、ご覧のお二人でお送りします。何だ今の。いつも省略しないでくださいよ。はい、ということで、ボンドガールのお二人でございます。はい、ご紹介は、はい、いいのほら、あのテロップのタイムがあるから、ほら。あ、はい、これと、なんかこれ。はい、はい、どうもー。今回出るんだ。じゃあ、ボンド。ドはこの辺にね、いる感じです。ド、はい。はい、ということで、今日はね、4人でね、はい、お送りしたいなと思います。おはようございます。おはようございます。おはようございます。お約束通り、ボンドガールのお二人が来てくれました。ありがとうございます。ちょっと1ヶ月遅れました。ボンじゃないけど。そうだね、スケジュール的に。まあでも視聴者さんの人にしてみればもう二人が出ないと始まらないっていうそういうね恒例のいいのかこの年末スペシャルにも出ていただくため の, あの今回のやつそうそうそう布石を一個作ってですよね、ありがとうございます、はいはい、で今年の夏はまあ残暑厳しかったんですけども皆さんまあビールもしかしたらビールばっかり飲んでたのかなと というわけで今回はソフトクリームを食べ歩く企画を提案したいと思います、はい、そのためにボンドガールのお二人にも今回来てもらいましたなるほどビールとソフトがどうつながるのかじゃあ早速ですが、はい、まずこちらのくじを皆さんでお引きください引いて何が起こるんですか詰め休みみたいなチームを決めたいと思います、はい、組み分け二手に分かれて今回ゲームしてもらいます、うん、なるほどせーのでえっと白が皆さんお見せください。あ、こうだ。白がバニラチーム、茶色がショコラさんチーム。はい、あ、我々ショコラ。あ、伊豆のコンビと一緒だな。そうですね。顔出し看板の時と第1回だってソフトが好きなんだもんどれくらい好きだってこれくらいゲームはいということでさすがだねチームワークが完璧だね何の打ち合わせもなく初見でできるねこのようにですねはい衣装がアイラブソフトはいどういう感じでバニラとショコラねショコラショコラはもう酔いでないです死んで酔っ払って虎になって裸になるバセの浴びで寝られて裸ですからねいずれ裸ですかわいいそしてこのね刺繍丁寧だねうまいな今回本当にユニコーンまで描いていただきましてシャバさんがロゴを作ってくれて私がプリントしただけなんですけどそういう共同作業もありながら、はいはいはい、頑張っていきたいな、はいまあ、ルールは先ほどのような形になりますけども、うん、お互いそれぞれ、まあ、こういったリストがありますね、はいバニラチームとショコラチームバニラさんチームが主に県南、うん、でショコラさんチームは主に県北を中心に、はい、あります、うんでまあ、市内は、ねね、フリーということで今伺いました、うんはい、どこに何があるのかなんとなく見当がつく場所もあるし全くわからない場所でこっちさ豆板醤ソフトがあるの俺韓国製かねばね豆腐ソフトじゃダメなんだ冷ややっこじゃなくてダメなんだだって10マスあるね湯豆腐だったらちょっとやっこすぎるまずねまず何メロンうめよなあメロンあるいいメロンあったじゃあ栗で栗続けましたね栗並べてうわそこ嫌なゾーンだなそこでも栗のも美味しそうなのようまそうですけどねなんかモンブランな感じでうんいや栗買わねえてもいいから栗に見えないせーのはいはあっいくぞはいさあさあ OK 栗栗栗栗栗オッケーでもちょっと予想の厚さがじゃあ梨ソフト食べたい梨5000円くらいだ豆板醤うん最初に食べるソフトを決めてます今
大体回って刺さるっていうその何ていうんですか、数学的なあれを考えると、ここに豆板醤があるってことは、ここにも豆板醤があるんですよ。今のところ中華な感じだよね、うん、あ中華料理にできそうですね、使えそうな、でここのゾーン外した時にここに来るダブルで、うん、コハジャコハジャわかんねえ、検討するね、コハジャ探して一日潰れそうだよなそうだね、うん、でもここの人はすぐ通じるのかな、はい、あ素晴らしい、よしちゃんとほら逆さまこれを想定してこれは何、ソフトのこう下から取れるとかそういうこと、進むみたいな、いい1枚どれ、じゃあ相手に見せない、見せないで、うちらは見てもらえる、あ、どれですか、あ、見ない、よろしい、よろしい、あ、そう、じゃあ必ず食べるやつ、はい、はい、じゃあどうぞ、いいですか、1個ね、はい、あんまり入ってない、必ず食べるソフト、はい、はいはい、お願いします、はい、NG ソフトね、はい、はい、1個引いた、入ってない、はいはいはい、バニラ、あ、見ちゃいけない、うん、これ2つ、はいよ、はい、じゃあお預かりいたします、はい、はいはい、1G、はい、はい、はい、だこれは、うん、戻って再集合した時に、うん、得点にこれで変動がありますので、うん、はい、了解、はい、さあ出発ですけども、はい、うん、ね、バニラさんチームと我々ショコラさんチーム、はい、別行動ですけどね、うん、バニラさんチームはですね普通乗用車ですよね、職場さんチームね、うん、まあ会社の軽自動車なんですけども、はい、でも職場さんチームのカメラマンさんはもともと気心知れたカメラマンさん、そうだね、向こうの、うん、今日カメラ回してる D、うん、彼の段取りには気をつけろまあ1軒目はね、誘導してもらいました、連れてきてもらいました、琴岡のですね、道の駅琴岡サンバリオ、うん、縁があるなぁ、サンバリオでしょ、うん、バリトンでしょバリつながりで、うん、私ここのオープンのイベントだったんですよバリ入ってるからね、バリ入ってるから、うん、バリトン伊藤サンバリオでなんとかみたいな感じゴロいいね、ということで、じゃあ思い出の場所に1回目来ました、ここからあるのかな、バカすいません、三種町の空豆仕様だってだからだ、でも仕事中にこんにちは、豆板醤ソフトをですね、はい、2つください、豆板醤ソフトでいいんですね、はい、なんで微妙な顔してるちょっと待って豆板醤ソフト、豆板醤ソフトも、豆板醤ソフトもあるよ、豆板醤ソフト、豆板醤ソフトもあるよ、豆板醤ソフトもあるよ、あ、隣ね、これで販売します、ああ、こちら豆板醤ソフトはここで買えるんです、へぇ、豆板醤ソフト、はい、はい、ちなみに色は何、お、何、ちょっと色つけてやっぱり、やっぱりちょっと豆板醤のね、あー、でも、はい、あー、綺麗な色ですよ、ほら、本当だ、なんか、ほら、つぶつぶ入ってた、つぶつぶ入ってるいただきます、です、豆板醤、豆板醤、これつぶつぶ入ってるやん、豆板醤だ、豆板醤だ、うん、豆板醤だ豆板醤の味する、うん、美味しいよ、うん、辛くはないね、辛い、辛さを感じる、うん、辛くない、甘い、甘くて、あのやっぱり味噌、ジャン、うん、ジャンだ、あ、あのほら焼き味噌ソフトね、あ、これはきっと美味しべなって言ったねが、うん、でもやっぱり味噌風味、うん、豆板醤だと味噌だから、うん、味噌風味はソフトには合う、そうだね、バニラに合う、合うんだ、おいしいよ、マジで、
これで人気ないのか。え、どこでもいいんですか。一番上ちっちゃくて悪いねこれ何ですか。土植えです。土植え、かわいい。いいもの見つけた。いいもの見つけた。すみません、私落としてた。はい、さあ、やってまいりました。何時だと思ってるんですか。多分向こうも3つ4つ食べてるかもしれない。もう 初ソフトなんで、ここは錦町、はいね、やってまいりました、はい、もうここは片栗、栗ですわ。そして、栗ソフト、うん、ということで、はい、早速中にですね、はい、すごいお客さんもいっぱい、うん、にぎわっていると。時間ないんで早く。そうそう、どうぞ。あるかな。栗だよ栗。そこにはついてない。そこには、ね、裏メニュー。メニューね。ここに載ってないんで不安なんですけど、栗ソフトってありますか。栗ソフトはごめんなさい、今ね栗の出るのが。いいの。すいませんです。そうですか。そうなんですよ。ごめんなさい。栗になるとね、だいたいね栗出てきて、しっかり作ってから作るものなので。あー、ちょうどよかった。今ちょうどね、栗じゃないものを食べたから。ごめんなさい、優しいですね。ありがとうございます。じゃあ、しょうがない、これしょうがないんで、あるものを、どっちがいい。どっちしようかな。おすすめはどっちですか。錦、ほうれん草の産地ですよね。あー、ほうれん草で言っちゃいけないから。そばもありますけど。いやいやいや、じゃあ、せっかくなんでね、うん、はい、ほうれん草ソフト、ほうれん草ソフトを2つ、2つ、うん、はい、ください。お願いします。そっか、ってことは何いいのこれ。これリサーチミスですよ。そっか、本当にね、何かあるなっていう一つ二つわざとでしょマジマジ。もうさっき初めて知りました。あれ何と思って聞いたんですよ俺も。まさかね。やられた、早速やられた。これルール的にでもしょうがないっていうことで。あくまでもきっかけなので。じゃあここほうれん草って直しておきます。そうそうそう、ほうれん草、ほうれん草、これほうれん草って読むんですよ。あ、でしょ。あ、でも楽しみだな、ほうれん草好きだから。ほんと、佐野さん好きなの。はい。で、はい、ちっちゃくハテナって。ありがとうございます。はい、オッケーでございます。記念品です。ありがとうございます。ぜひぜひ。はい、売ってませんので。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。すみません。一緒にいただいてみますか。はい、いただきます。うん、さっぱり。うん。お。抹茶の味。抹茶の味。うん。寒い。あ、でもうまい。もおいしいです。うまいうまいうまい。ちなみに、ここがそば。あ、すいません。え、すいません。ありがとうございます。あ、でも1点なんだよ。そうそうそう、これはあくまでも、これはオプションで関係ないので、ゲームに。今日ですね、この後、もう4個か5個くらいソフトを買わない。あ、頑張って買ってくる。ありがとうございます。いやいやいや、すみません。ね、こうやって2つ看板でありますから。うん、ですよ。はい、はい、どうぞ。はいはい、夏初のキウイですので、はい、はい、うん、お、あ、ヨーグルトっぽい感じ。今年の小葉ちゃんで作る時までちょっと冷凍しておいて、今たまれば今すぐ作る形です。このまま食べるとそんなに甘みはないですよ。食べられるんですか。大丈夫です。もう硬い。もうちょっと時間をたてばいいけど、ただもう甘酸っぱいの山ぶどうみたいな感じ。
酸っぱい。でもこれでもまだ甘い方です、もうちょっと熟したのこういう感じのやつをアイスにして実際に作ってますんで、ここでしか食べれない。はい、お、来た来たー、やった、はい、やったっす、はい、どうもありがとうございました。ごちそうさまでした。ありがとうございます。ありがとうございます。カモーン。すみません、秋田朝日放送と申しますが、こんな感じです、今、気持ちは。なるほど。はい。でも、もういろんなところで食べようと、はい、ありまして、もう達子の目の前で、はい、まあ、今食ってるんですけども、ね、さらに、はい、いただきたいなと思いまして、このタツコソフト、そんなネーミングのソフトあったんですか。あ、なんとかいくな、普通のサイズみたいな、いいですね、上手上手、あ、よかった、うん、秋なのに T シャツ、そうです、頑張ってください、本当にね、今くらいですか、もし欲しければ、あ、ちょっと欲しいですちょっとかっこいいじゃないですか、なかなか素敵な、これ見てね、ここで売ってたら、そうそうそう、うん、ぜひここでかっこいい、あの、いいあれですよ、あの、はい、後でまとまった数を用意しますので、はい、いや嬉しい